たと。なるほど。なんでありがとうございます。じゃあもう車を免許を持って車を買ったらぜひ一緒にしてください。その時は藤原と2人でお願いします。いや好きなのでいいです。いっぱい聞かないでください。もうほら僕も今ね声が初代だからさ。そうですね。ちょっとね、これがレビューが早いかな。とにかく今でいいですよ。今の日本で使える車でどうせ失敗するためにもパーツありません。しないからね。なのでこの日立の話に戻りますけども、昔でいうこの特車が今ではゴルフモーゲンとかバンドして、今こうラップをしたり、好きなキャラクターだったりが人気だったりするのがあまりっていうのは、メジャーにはなりましたが、上位からするとですね、やっぱり駐車場自体いろいろ。